4月21日木曜日、黒岳の頂上が見えません。風速4メーターコール、3メーターコール。8時48分。強そう。おっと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 。おっと。限界みたいだな。で移行しました。なかなか前へ行かねえ。またちょっと荒れ気味だな。おっと。おっと。出たか。行くぞ。OK。9時3分テイクオフです。時速15、6キロ。西に抜けるとうっかりすると時速10キロ切るね。切ってますね。時速10キロを切ったり出たりしてますね。上昇はしてるみたい。下げます。770ぐらいで。
テイクの方は750、60メートルでも運転でまだ雲の中には入りませんけど。
ょっと高すぎる。横から持って。おお、ギリギリ。ギリギリ。うわ、今のは幸運に救われたね。けど前へ進んでない。早く閉めた、閉じた方がいい、閉じた方が。そうなんだよ。和田さんは